題はコンデンサの接続とコンデンサに蓄えられるエネルギー、それから電圧に関する問題です。それでは問題の説明をしましょう。はい、C と 2C のコンデンサ、これを直列に接続し V1 の電圧を加えた場合、C の両端の電圧を VC としましょう。それからこちらのみたいに、C と 2C を並列に接続し V2 の電圧を加えたとき、共にですね、こちらに蓄えられるエネルギーとこちらの回路に蓄えられるエネルギーが等しい場合、V2 分の VC を求めてくださいという問題です。いいですね。はい。これを解くにあたっては、ここに書いてるような公式が重要になります。はい。Q イコール CV、C イコール V 分の Q とか、V はイコール C 分の Q。はい。それから、静電エネルギー、WC は2分の 1CV の事乗。いいですね。それからコンデンサが直列に2つ接続された場合は、はい、分母が V1 プラス V2、分子が C1×C2。はい、並列で接続された場合の合成静電容量は C1 プラス C2 で表されます。いいですね。はい。それでは、この回路について、考えていきましょう。まず、こちらの回路から考えていきましょう。これをちょっと書き直します。はい。合成静電容量 C をこういうふうにしましょう。そして、ここに、こうやって、V1 を加えます。はい。そうすると、ここの合成静電容量は、はい。これを見てください。直列ですから、分母は足し算、分子は掛け算。C プラス 2C。C かける 2C イコール3分の 2C になります。いいですね。すなわち、これは、はい、3分の 2C になります。ついでに、こちらも書いておきましょうかね。はい、こちらの回路は、ここの電圧が V2。はい。コンデンサーは並列ですから。並列ですから、はい、これは C1 たす C2。いいですね。はい、C たす 2C イコール 3C になります。はい、ここは 3C になります。いいですね。はい。したがって、こちらの回路からやっていってみましょう。はい、まず、ここのコンデンサに蓄えられる電荷 Q はイコール、はい、Q はイコール CV ですから、
静電容量は3分の 2C。CV1 となります。いいですね。はい。それから W1 はここのエネルギー WC1 としますかね。はい。これはこれを使います。この公式を使います。はい。2分の1。はい。静電容量は3分の2 CV1 次乗となります。したがってこれは約分が効きますから3分の 1CV1 次乗となります。いいですね。このように置けます。はい。それではですね、ここのところの Q はここの値になりますから、はい。ここでちょっと考えてみましょう。こちらの電極板はこれに相当します。はい。こちらの電極板はこれに相当します。いいですね。したがって、ここは、はい。これが9クーロンですから、ここは9クーロンになります。当然、こちらも9クーロンです。いいですね。こういうふうになります。したがって、VC は、はい。C 分の9。はい。C 分の3分の 2CV1 となります。したがって C が消えて3分の2、はい、V1 となります。いいですね。こういうふうに置ける。はい。それでは次にこちらの回路を見てください。はい。静電エネルギーを WC2 としましょう。はい。これは当然2分の1。はい。C の代わりに 3C を入れましょうね。3CV2 次乗イコール2分の 3CV2 次乗となります。いいですね。はい。それでは、ここで、はい、問題で、はい、WC1 イコール WC2。はい、これは問題で与えられているわけですね。エネルギーがともに等しい。回路のエネルギーが等しい。はい、これを計算しますと、WC1 を、これを入れましょう。はい。3分の1、はい、C、V1 次乗イコール、これ、はい、2分の 3C、V2 次乗となります。したがって、VC はイコール、VC じゃなくて、これ消えますから、V1 の次乗はイコール2分の9
V2 の2乗となります。したがって V1 はイコールルート2分の3 V2 と置くことができます。いいですね。はい。したがって、この VC の式に、はい、VC はイコール3分の2 V1 ですからイコール3分の2、はい、V1 は今求めたこれがありますね。したがって、ルート2分の 3V2 となります。したがってこれとこれが消えてイコール、はい、2ルート2分の2、はい、V2 となります。したがってこれはイコールルート 2V2 となります。いいですね。はい。したがってここで、これですけども故に、VC 割ることの V2 はイコール、はい、V2 ここはルート2 V2 イコールこれが消えてルート2となります。したがって絶対値 V2 分の VC の絶対値はイコール、はい、ルート2となります。いいですか？これが答えになります。はい。この問題は、を解くためには、はい、ここの直列の場合の合成正電容量、それから並列の場合の、並列合成正電容量、いいですね。こういう場合を求めるのに、間違わないように注意をしていただきたいと思います。はい。それからここに書かれたこの公式、これを必ず覚えておいていただきたいと思います。以上がこの問題の解き方の説明です。